もし次の作品ダメだったら、その時は。知らない、わからない。俺たちはまだ誰の脳裏にも残らないまま年を取った。隙間男で始まったと思ってたストーリーは、いや知らないです、知らないです、わかんないですね。まだ誰も知らない。だから諦める。誰も知らないから、凡人だから、オワコンだから。そんなの諦める理由にならない。どうせ最初から崖っぷちで、毎度のことここからだと思ってる、ここからだと思ってる。それはいつだってお前と一緒だ。できないとか愚痴入ってる場合じゃない。もう無理だとか寝てる場合じゃない。いつだって最底辺、ここからだ。俺たちにできることはドラマを作ること。ここから変わるぞ。俺たちはまた最高の作品を作った。